はい、皆さんこんにちは。建築博士の和田直子です。今日はアントニン・レーモンドが設計した軽井沢新スタジオへ皆さんをご案内したいと思います。それでは参りましょう。レーモンドの元所員の北澤さんに特別にこの建物をご案内していただきます。どうぞよろしくお願いいたします。よろしく。こういう建物ですから見て分かるように、これは1962年にレーモンドが夏の職場として夏のアトリエとして作った軽井沢、新アトリエというふうな呼び方で建築雑誌には発表してますね。そういう建物です。北澤さんはここの建物に、どれくらい通っていらっしゃったんですか？1962年に出来上がってレーモンドは夏7月と8月、ここで仕事をする。そのスタッフに選ばれて1962年の夏から約10年間毎年ここへ来て夏1ヶ月間仕事をしておりました。素晴らしい環境ですね。そうですね。で10年経ってレーモンドが病気をしてアメリカに引き上げるという時に私が譲り受けて、大切に保存して、もうすでに50年経ったと。50年経って、そういう状況ですね。でも今でもフルピナへとっても素敵な建物でとても羨ましいです。全くそのまま保存してますのでね、見た目も変わらないし、置いてあるものもレーモンドの作品や写真、絵画、彫刻、そのものを置いて、維持して使っているという状態ですね。どんどん熱くなっちゃってごつくなっちゃったと、これは失敗だったって言ってましたけど自分で失敗だっていうことも言うんですか？だから構造がね、自分の言うことを聞いてくれなかったんです。確かにちょっとごっついんですよね。で、その建物の中で分断しちゃってる。僕は分断してていいと思ってましたけど、だからあそこに長い添えてあるところがレーモンドの施設台で、僕がこっちですから、目が合わない。そうですね。遮蔽になってくれる。目が合うとね、寄ってくるんですよ。で寄ってくると僕が立ち上がってレーモンドが座ってチェックを始める。怒られるからね。目が合わないように。目が合わないようにですね。遮蔽になっててよかったんですよ。だから完全には区切ってなくて構造体としてちょっとこう区切りがあるっていうので、気に入らなかった。いいですけどね。確かにちょっとごついなと。ここはなぜ浅間の噴火で堆積してる火山灰が2メーターから10メーター、ここ10メーターあるんですよ。だから木造の平屋なのに10メーターの杭を打ってるんです。柱の下に。地盤が弱いってことなんですよね。そうなんです。でこのダムの基礎がそこだけじゃ終わってなくて、この半分ぐらいまで来てるんですよ。これキャンティレバーですから、構造的には大変だったんです。で杭を打ってその基礎にしてるんですね。
ですから意外と構造が苦労してるんですよね。このやっぱアイデアの発想はもう真ん中に暖炉を作ろうっていうところからこの平面プランが決定していってってことなんですよね。最初のアイデアのスケッチ見ると、この辺で今のコンクリートのところで一段下がってるんですね、だから床に座ってみんなで火を囲おうという発想の暖炉なんですね。だからそれがその時はですね、十二角形の円がもうちょっと大きかったんですね、で暖炉そんなアイデアで設計してたんですが、予算上縮めたもんですから、その余裕がなくなってこれ平らになっちゃったと、ここで段差がつくとちょっとこの狭さだと、決して狭くはないんですけど、この広さだと段差はつけられないというレモンの結論だったみたいですね。それで平らになっちゃった。あとさっき言ってたその両面に穴が開いていて、それもレーモンドのアイデアで2つから火をこう温まるっていうそうです、ね、ことだったんですか。ですからこのコンクリートの壁になってる部分をもうちょっと小さいデザインで、アーチになってて両方から火を囲えるといいアイデアですよ、だけどね、そんなに大勢でその暖炉を燃やす時にここに集まらないですから、片側だけで十分なんですねそれでもこう4、5人は大丈夫です。そうですね、大きいですから、あと余熱で温まりますもんね。そう火が見えますしね、大勢で暖炉を燃やすこともあるんですけども、全然片側で大丈夫ですね、家に面倒だからもう両側にから囲うってことはやらないですね、そう、レーモンド時代もやったこと見たことないんです。あ、そうなんですねじゃあアイデアがちょっとうまくいかなかった、我々は5時半になるとここでの仕事をやめて離れに行っちゃうわけですから、たまに外から覗いてみるとレーモンドが一人で寂しく何度も燃やしているというそういう姿でしたね、でもやっぱり暖炉が好きでよく燃やしてましたけどね、